おはようございます。アルコールキング、略してアルキンです。今日はですね、年も越したことですし、今年ね、いいことがあるように、寒いですけども、滝にね、打たれに行こうかなと思ってます。これ、ちょっと気合が入りますけども、寒いですしね。こちらの方は結構かなり寒いんですよ。なのでちょっとこれはね気合を入れてね、今日ね滝にね打たれに行こうと思ってます。では行ってきますね。はい。